はい、まずダイエットのこともそうでしたけども、薬から手が離れるかもしれないっていうのが一つ大きな、私にしたら甲状腺っていうのをずっと13年間薬飲んでおりましたし、最初その13年前に症状が出た時ですね、その時にこの病気は死ぬ病気じゃないけど薬は一生飲まなあかんでっていう先生のお言葉で、私はずっと病院とは離れられないんだなと思っておりましたら、いや大丈夫やということを言われたんで、私本当にもうその時にそんなことがあるのかなって大学病院の先生に言われたのに、足のツボで薬から手が離れて症状も良くなるということに驚いて、まず先生の言う通りに、じゃあ最初1週間に2回ほど薬やめてみようかということから始まったんですけども、もうそれからはもう自分が何て言うんですかね、薬から離れるということで、もう薬を早くやめたいと思ってましたので、それがなんかもう1週間待てなくって、次の週の時は先生のとこに来る前に2週間後に来る予定だったんですけども、もう1回やめようというように勝手にやめて、で先生に言ったら「いやでも症状出てないな」と「だいぶ良くなってる」と言われたんで、余計にまた私も嬉しくなって、じゃあもっとやれば本当にあっという間に薬から手が離れて病院に行かなくてよくなるかなと思って、本当にもう私はもう踊るような気持ちでしたね。確かにちょっとやっぱりやめると、気持ちもちょっと確かに全然全く不安がないってことはなかったんですけども、しんどくなれば横になるかなっていうようにして、それと大丈夫やという自分に言い聞かせることをやっていきました。そして先生にこういうにしてますって言うと、しんどかったら横になったらいいよっていうことで本当に安心をいただいて、その通りにやらせていただいて、1ヶ月しない前かな、1ヶ月ぐらいでもう完全に薬は飲まなくなりました。全然その甲状腺の方のこちらの方の首の方も全然出てませんので、その都度先生が「首大丈夫か?」って言われたんで「はい大丈夫です」と言って見せていって、で大丈夫やなと自分もまた確認しながら大丈夫自分に大丈夫やということを言い聞かせながら日々過ごしております。一番最初の時が7月の19日だったと思うんですけども、そこから1ヶ月しないうちに8月の初めだったと思うんですけども、完全にやめまして、そこからもう約3ヶ月ぐらいになりますね。病院に行かなくていいストレスが全然なくなりましたので、私にしたら本当になんかもう病院に来なくてこちらに来るのが楽しいでしょうがないんです。で最初の時は本当に足のツボが痛かったです。もう本当にわめき散らしたというか、先生がいいよ声出していいよって言ってくださったんですけど、本当に人生の中であんな痛かったことはなかったかなっていうぐらいに痛かったです。でも2週間後に来た時にはだいぶそれが楽になってましたし、回数を追うごとにほとんど痛みっていうのはなくなってきてます。先生が「ご飯食べていい」「ご飯食べていいの?」って、私ご飯大好きなんですね。ご飯食べていいお漬物大好き、それをまずやってくださいっていうから全然ストレスがないんですよね。食事をこれを取ってくれあれを取ってくれって言われると、経済的にもちょっとね不安なこともありましたし、取らないといけないかなっていう不安もあったんですけど、まず腹
省くことの多かったですね。欲しいものっていうのかな、で海藻類を食べないっていうのをまずそこから始まって、そういうふうなものを食べなくていいんだから、ご飯をまず食べてたらいいよって言われたのが、私にしたらやっぱり一番の嬉しいことでしたね。はい、いいですよ。病院3回変わったんですけど、一言もおっしゃらなかったんです。だから私も、知識がなかったいうのはもう本当に私の、残念なところなんですけども、甲状腺イコール海藻類は絶対ダメやということが私の中になかったもんですから、しっかりともう海藻類は田舎の母も海藻はええからなっていうことで本当に毎日のようにとっておりましたので、それがいけなかったんかなと思うと余計に残念で、先生は分かってて言わなかったのか、好意的なのか、不親切なのかちょっと私も分かりませんけども、3人の先生からその食事療法のことは一度も言われたことなかったんです。それが周先生にお会いして、これとこれとやめときなって言われたんで、こんなこともどういうことっていうのが私の中で一つ混乱したこともありましたけども、やめることでしたから簡単でした。はい、なんか甲状腺は最初にお会いした時に先生が甲状腺は厄介やからなって、ちょっと時間かかるでって言われたのは確かにあったんですけども、でも甲状腺で悩んでいらっしゃる方がたくさんいらっしゃるのであればですね、まずやってみるべきだと思うんですよ。何も別に失うのもないですから、だからやってこれが薬から手が離れるっていうことがあれば、絶対に私は皆さんに本当に甲状腺で悩んでる方がいらっしゃったら、その人にお会いして絶対大丈夫やからやりなって言いたいぐらい